チャル様の身が心配だ。私も向かおう。はあ、この気配は魔法か。おやおや、遅いお月で。貴様、嫌ですね。今にも噛みついてきそうな顔して、怖い怖い。ここらへ応答しろ。無駄ですよ、赤鬼さん。ここはすでにいざ酔いの影響か。そんなチンケなおもちゃが通用する場所じゃないんです。いざ酔いだと？貴様ら、封印兵装まで持ち出していたのか。驚きました。あれは便利ですよね。おかげでここら一帯は、高間ヶ原はおろか、マスターユニットにさえ干渉されない。クソ、何がどうなっているというんだ。まあまあ、そう熱くならないで。鬼の遺伝子、ここの絵の人形か。なかなか興味深い。少し試してみたいのだが、構わないか。あら、そうですか。まあ別に構いませんけど、お好きにどうぞ。では、ファントム、送って差し上げてください。なんだこの光は。転移魔法。まさか彼女だというのか。これはどういうことだ。彼女はあの時。こいつはファントム、私のいわば助手ですかね。非常に有能なんですよ、彼女と違ってね。彼女に何をしたのだ、答えろ。いいんですか、よその女の心配ばっかりしてて。あなたにはもっと心配しなきゃいけない人がいるんじゃないですかね。貴様、レイチェル様はどうした。今頃何もない暗闇で眠ってらっしゃるんじゃないですか。あ、棺でも用意して差し上げればよかったですかね。いや、申し訳ない。貴様、あらら、怒っちゃいました。ギャンギャン吠えてんじゃねえよ、ワンコ。てめえのご主人様に代わってしつけし直してやっから、来な。The will of fate is turning. Rebel 1. Action! Counter! 関連式! それはいきません! 怖い怖い! たっせい! それはいきません! それはいきません! 怖い! こっちですよ! 怖い怖い! そんなものかよ! 怖い怖い! この無駄遣いに!幻影とでも戦っているような気分だな。タフなジジイだな。まだやる気か。黙れ。おっと、分かってんだろ。断りの外にいる者同士が結果を求めて争ったところで意味なんかない。
あんたらしくない失態じゃねえか。貴様だけは、貴様だけは許さん。へえ、無駄だっつってんだろうが。そういや、おっさんには貸しがあったな。結果にはならなくても痛みを与えるだけならできる。いつだったか俺を叩きのめしてくれた俺しなくちゃな。いいぜ、いい具合にぶざまじゃねえか。獣人とはいえ年には勝てねえな。あれあれ、どうしたおっさん、もう立てねえの？足腰に来ちゃった？もっと惨めったらしく泣いてみせろよ。おら、まずい。何？てめえ、誰があのジジイを転移させろっつった？まあ、あのままいたぶってたらうっかり殺しちまってたが、断りの外のやつを殺せばコンティニアムシフトに問題が生じて全て最初からやり直しになる。はっ、観客は所詮観客ってことが面白くねえ。さっさとノエル・バーミリオンを回収してくるか。まさか意思があるのか。うん、ここはレイチェル様の。私は結局何もできずに一人舞い戻ったというわけか。申し訳ありません、レイチェル様。ファントム、もしやあやつは私を助けたのか。助けてくだされ、九重殿。ようこそ、迷える子羊諸君。ここは第七機関の天才科学者、ドクター九重のラボだ。と見せかけて、その実態は教会に一時的に存在を定着させることができる空間だ。まあなんだ、簡単な話が謎空間、あるいはご都合空間だと思ってくれればいい。ぶっちゃけると、各トゥルーエンドにたどり着けなかった子羊たちのための理想郷だ。アバロンだ。ヒントなんかいりませんっていう根性値120の人々と、隠し要素出したいだけの格ゲー中と、攻略サイトでフローチャート見てますさーせんな人々はスキップして構わないぞ。よろしい。では本日の迷える子羊よ、入ってこい。ここはなんだ、誰かと思えばレイチェルの保護者じゃないか。おや、これは九重殿。いえいえ、保護者なんておこがましい。私めはただの従者、レイチェル様の執事でございます。相変わらず忠実のことだ。九重殿は随分と大きくなられましたな。ちょっと前にはまだ血のみ子であったというに。何十年前の話だそれは。イカれた時間感覚だな、まったく。
おお、もうそんなに経ちますか。私も年を取るわけだ。してここの江戸の、ここは。残念ながらトゥルーエンドにたどり着けなかった哀れな子羊たちを救うコーナーだ。おお、つまり私は哀れな子羊にして執事ということですな。ひどい親父ギャグを見た。失礼、最近持ちネタと化しておりましてな、お恥ずかしい限りで。そういう言語に依存したユーモアは翻訳するときに大変だから控えろよ。なるほど、今後は留意するとしましょう。さて、ここでは私が神なのだ。六英雄といえど法則に従ってもらうぞ。それは構いませんが、私はどうすれば。黙って私の話を聞くだけでいい。さようですか。というわけで、今回のプレイではトゥルーにたどり着けなかったわけだ。お恥ずかしい限りで。まあシナリオ的にはバッドエンドという感じではないかもしれないな。レアなキャラクターと遭遇して関係性を垣間見れただろうから、逆にラッキーじゃないか。よもやレイチェル様以外から転移魔法を受けることになるとは思いませんでしたな。あいつの正体はやはり。さて、次回作のお楽しみといったところですかな。まあいいだろう、そういうことにしておこう。さて、アドバイスの時間だ。恐縮です。大方レイチェルのことが心配で心配ですっ飛んでいったのだろう。奴のこととなると見境がなくなるからな。これは手厳しい。レイチェルはもう一人前だ。時には遠くから見守るのも愛情。可愛い子には旅をさせよう、あまり過保護に過ぎるなということだな。なるほど、心に留め置きましょう。では私はこの辺でおいとま。待て、一つ聞きたいことがある。はて、何ですかな。この私に足りないものは何だ。どういう意味ですかな。そのままの意味だ。キャラ設定も立っているし、絶大な支持も得ているのだ私は。はあ、なのになぜ幼女やジジイや変態仮面がプレイアブルになって私はなれないんだ。これはあれか、大いなる何かの悪意が働いているのか、それともヒンヌー枠はもうすでに満席とかそういうあれか。なぜだ、なぜなんだ。おお、落ち着いてくだされ、ここの江戸の。それはつまりですな、ここの江戸のは切り札ですからな。切り札だと。そうです、切り札は温存しなくては。温存。そうか、切り札温存、そういうことか。ガントレットハーデス。そうです、そうです、ゲームの人気が落ちてきた時にここぞとばかりにここの江戸のを投入、ピンチを救う救世主なのです、ここの江戸のは。がなるほどな、切り札は救世主として温存か。やれやれ、丸く収まりましたな。